皆さんにはフルコンできない楽曲はあるだろうか。理不尽なスライドとフリック、あのフリックからスライドへの繋ぎ方がよくわからない。本当によくわからないところでもミスを連発してしまう。そしてラストでさらに絶望をしてしまう。もうあの楽曲の曲名は記憶から完全に喪失されてしまった。しかしハロハピのファーストアルバムを聴くと毎回思い出す。そう、それはあの楽曲は豪華豪快ファントムシーフだった。どうも皆さん、マーシーです。というわけでマーシーがお送りしますバンドリー。はい、というわけで皆さんはですね、ガルパの十教というものをご存知ですかね。まあちょっと知らない方、何なのそれっていう方はですね、まずこちらをご覧になっていただければなと思うんですが、これ何のランキングなのかモザイクかかっていますので、いかがわしいものかと思いきやそうではないんですね。これはですね、4周年の時に公式で発表されましたフルコンボ難易度ベスト10と言われるランキングで、最も今フルコンされていない楽曲と、その難易度が発表されています。これ2周年の時にも同じようなランキングが発表されておりまして、3周年の時はちょっと発表されたかどうか自分はもう覚えてはいないんですけれども、まあこの時に最もフルコンされづらい楽曲トップ10のことをガルパの10強、そう表現されているわけなんですね。今回はですね、その4周年で発表されたフルコンボ難易度ベスト10を踏まえまして、現在のガルパの10強を紹介していこうと思います。まずはアフターグローのオンユアマーク。もちろんフル楽曲の方がフルコンボ難易度を10位とトップ10入りしております。プレイ時間は4分と通常楽曲の2倍以上に、ノート数も1895とガルパでは2番目に多いノート数になっています。サビではトリルやランダがふんだんに使われていて、油断ができない状況が続きます。ラストサビ前のギターソロパートのスライドもミスしやすい場所でもありますね。プレイ時間とノート数が多く、フルコンボを狙うにはかなりハードルの高い楽曲になっております。続いてはロゼギアでオペラオブザウェイストランドでございますね。フルコンボ難易度は9位と、実は2周年からずっとフルコンボ難易度でトップ10に居続ける楽曲なんですね。イントロ時から最後まで連打やフリックがかなり対応されている楽曲になっておりまして、特にサビから徐々にエンジンがかかるようにフリックも増えていって、難易度もどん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 上がってきます。昔からゴリ寄せばいけるとは言われているんですが、それでもフルコンを狙うにはかなりのプレイスキルが必要になってくるでしょう。続いてはパステルパレットで絶対宣言リサイタルです。フルコンボ難易度は8位と、フルでもない難易度27で、フルコンボ難易度がトップ10に入っているのは実はこの楽曲のみなんですよね。序盤で様々な形のスライドが襲ってきた後に、サビからは絶妙にやりづらいフリックが襲ってくるのが特徴的で、ファンシーよりもフルコンボ難易度が高いのはちょっと意外だったんですけれども、それでもやはり難易度27で最も難しい楽曲なのは事実です。4周年から難易度27の楽曲はかなり増えましたけれども、それでもまだ余裕のトップクラスの楽曲でしょうね。続いては宣戦布告でございますね。2020年の年末頃に実装された楽曲で、実装されたばかりもあってフルコンボ難易度は7位とかなり高い楽曲ですね。イントロ時の短いスライドとフリックの組み合わせ、そしてサビ前とサビ後の長いランダと局所的な難所が多い楽曲でもあります。特にサビ後のランダはその後にフリックも入り、下手をすればそこで一気にゲームオーバーになる可能性もありますので、最後まで油断ならない楽曲です。まだ実装されて月日が経っておりませんけれども、おそらく来年もフルコンボ難易度はかなり上位になるんじゃないでしょうか。続いてはヘイデイカプリチオのエキスパートでございますね。フルコンボ難易度は5位と、アフターグローの中では最もフルコンボ難易度が高い楽曲になっていて、実装からかなりの年月が経っております。やはり一番の難所としては大胆不敵のスライドが難しいなという印象ではあるんですが、実はイントロのスライドからのフリックであったりとか、後半のノーツはリズムを取るのが意外と難しいので、実はこの楽曲全体的に難しい楽曲だと言われています。この楽曲はゴリ押しが難しい分、フルコンを取るにはなるべく正確なリズムを取る必要があると言えるでしょう。続いてはリバースデーでございます。初期の難易度28楽曲でありながら、フルコンボ難易度3位と、常にこの楽曲は上位にいる印象がありますね。正直サビだけだったら難易度25でも全くおかしくはないのかなと思うんですが、この楽曲は前半と後半に全ての難所が詰まっていて、スライドと連打の組み合わせが絶妙に難しいんですね。そこがこの楽曲を難易度28にしていると言ってもいいんじゃないかなと思います。これからもフルコンボ難易度上位にずっと居続ける楽曲になってくるんじゃないかなと思いますね。続いてはロゼギアでリンニングブルーム。フルコンボ難易度は4位とかなり上位の楽曲になってきますね。
めちゃくちゃ難しいと言われる曲調的な難所というものはこの楽曲には、まあ、あまりないようにも思えるんですけれども、やはりスライドやランダが非常に多く常に油断ができない場面がずっと続くので、かなり集中力がいる楽曲になってきますね。少しでも沼ると脱出するのはかなり至難の技になってくるんではないでしょうか。ノート数も1094と非常に多くプレッシャーがかなりかかってくる楽曲です。2021年のガルパ杯決勝の課題曲になったりと誰もが認める難曲だと言えるでしょう。続いては皆さんが大好きな六少年と一夜物語でございますね。この楽曲はちょっと特殊で、エキスパートとスペシャルの難易度がともにガルパでは最高難易度の29になっている唯一無二の楽曲です。そして公式のフルコンボ難易度でもエキスパートは2位、そしてスペシャルは6位と、どちらの難易度もトップ10入りしているのはこの六少年のみとなっています。エキスパートに比べてスペシャルの方がノート数は多いんですけれども、エキスパートもスペシャルも共通しているのはラストの畳み掛けがものすごく、そこが最もこの楽曲の難易度を高めているとも言えるでしょう。実装されてかなりの年月が経過してもなおトップ10にいるのはさすがとしか言いようがありませんね。続いてはファイヤーバードのフルバージョンでございます。フルコンボ難易度は1位と4周年時の公式発表で最もフルコンが難しいと発表された楽曲です。プレイ時間は5分22秒、ノート数は2331はどちらもガルパ内で最大になっております。この楽曲フルでなくてもエキスパートが27と高難易度なので、ベース自体が難しい楽曲でありながらもラストに高速トリルがあったりと最後まで油断できず、仮に最後でミスればもはや再起不能レベルのダメージを負うことになるでしょう。プレイ時間が長いので何度もチャレンジできない点もこの楽曲をフルコンから遠ざけているのかもしれません。そして最後は刹那トリップの難易度スペシャルでございます。4周年から実装されたスペシャルリズムアイコンで六少年と一夜物語以外で初の難易度29として登場。まだフルコンボ難易度は何位なのかは分かりませんが、譜面としてはガルパでは珍しいタイプの縦連やランダの中にフリックがあったりとかなり高難易度、さらに左右フリックによって難易度が爆上がりしています。それを踏まえるとこの楽曲は難易度30でもおかしくはないかもしれません。ただ仮に左右フリックが通常のフリックだったとしても難易度は29だったかもしれませんね。まだフルコン率は発表されていませんが、来年のフルコン難易度1位はこの楽曲かもしれません。今回はこちらの公式のフルコンボ難易度ベスト10というものを参考に紹介していきましたけれども、これはあくまでも全体で見た順位でございますので、皆さんだけの実況があると思います。もし今回紹介した楽曲以外にもこういった楽曲があるよというのがありましたら、ぜひコメント欄で教えてください。自分は圧倒的にファンシーです。次回のサークルはロックの戸締まり、見たけらんホラー映画を見てしまう。次回も絶対見てくださいね。